私の名前は森岡聡子。1966年生まれの18歳、森岡家の長女。英語の通訳がある養成所に通っている。洋楽好きな仲間に囲まれ、毎日バイトに勉強にと充実した日々を送っている。父の名前は光。1935年生まれの48歳、出版社勤務。毎日朝早くに家を出て夜遅くに帰ってくる。母がいつも何かにつけて大変、お父さんに怒られちゃうというので、お父さんは怖い人と思っていた。母の名前は恵子。父と同じ1935年生まれの48歳、家で習字の先生をしている。習字を教えるのが生きがいと、家事そっちのけで近所の子供たちに習字を教えている。母は体が丈夫ではない。疲れやすく、頭が痛い、体がだるいと言い、よく横になる。私には弟が2人いる。1975年生まれで9つ下の小学3年生の弟、慎吾。9つ下ってもう可愛くて守ってあげたい存在だ。しかしこの時の私は自分のことで手一杯。バイトでお金を稼ぎたいし、慎吾と何かをするということはなかった。もう一人の弟は1970年生まれ、4つ下の14歳の弟、直樹。中学2年生で反抗期。母に対する言葉遣いがとても悪く、夜中に家を出て友達と夜遊びをする。家の中は直樹の態度のおかげで空気が悪かった。ある日のこと、夜遅くにバイトから帰ってくると、段ボールに入れられた茶トラの小さな子猫が家にいた。お母さん、この猫どうしたの？直樹が拾ってきちゃったのよ。ダメって言ったって反抗期で言うこと聞かないし、お父さんと相談して、今さらこんな小さい猫を捨てられないから飼うことにしたのよ。かわいい。小さすぎてどう扱っていいかわからないね。まだジャンプもできないのね。この段ボールの大きさにちょうどいいね。まずは名前を考えなくちゃね。何がいいかしらね。翌日の夕食後、猫の名前を思いついたのよ。森岡家の子になるのだから、森岡のもと子供の子でもこってどう？2文字で呼びやすいね。体もふわふわでもこもこしているからぴったりだね。なんでもいいよ。もこでいいんじゃね？もこ。みゃー。返事したね。じゃあ決まりね。森岡家で初めて飼うことにした猫のもこ。女の子らしいかわいい名前がついたもこ。もこが実は男の子であることを知ったのは、その3ヶ月後のことであった。朝の5時。朝早くから家族の話し声が聞こえてきた。わー、もこ、スポイトからじゃなくお皿でミルク飲んでるね。自分でミルクを飲めるまでに大きくなったな。次は猫ママをあげてみる？おはよう。みんな早いね。もこに朝ごはんあげてるのね。猫ママ作ってみるわ。猫ママって何？猫ママか。残り物のご飯に鰹節混ぜるんだろう？残り物？私、学校帰りにキャットフード買ってくるよ。私は学校ではサンちゃんとウィルという友達と3人でいつも一緒に過ごしていた。今日は学校が早く終わるから3人で遊びに行こうよ。私、キャットフードを買いたいの。一緒にお店に行ってくれる？確か駅の近くにペット専門店があったね。帰り道あちこちブラブラしながらいろんなお店見て歩こうよ。結構いろんなお店あるんだよね。ねえ、
このお店エキゾチック店だって。ちょっと入らない？わー、アクセサリー素敵。ペンダント買っちゃおう。私も買っちゃおう。さとこは？私は節約しているから我慢する。素敵なペンダント、服に合うね。買ってよかったね。さとこ、ペット専門店ここだよ。わー、キャットフード種類が豊富ね。さとこ、激安なのがここの棚に並んで置いてあるよ。最高級ペットフードに贅沢フード、健康第一フードにまたたびに猫じゃらしとボールのおもちゃ。もこ喜ぶかな。親バカ。普段なら節約ができるのに、もこのこととなると財布の紐が緩んでしまうさとこなのでした。森岡家の長男直樹、中学2年生。ただいま反抗期の真っ最中。母に対して飯、金、うるさいが直樹の会話。そんな直樹に対して母は反抗期だからと態度が悪くても受け止めていた。直樹は部屋に入ると激怒する。なので母は直樹の部屋の掃除機がけができない。一度直樹が学校に行っている間に掃除機がけをしようと入ったら、漫画本が散乱し、机にはプラモデルが広げられ、超合金のおもちゃやら何やらで散らかっていて、掃除機がけどころではなかった。直樹は母に、俺の部屋のものに触るなよ。全部大事なものだからな。触ったらわかるからな。と凄んでみせる。直樹は、友達は家族より大事だ。と言い、夜遊びをする友達に夜中に会いに行く。家族に気づかれないように出て、そして夜中に帰ってくる。外泊まではしたことはない。そんな直樹が拾って連れて帰ってきたチャトラの子猫モコ。モコが来てから直樹の態度は多少和らいだ。ある日、直樹は部屋の襖をきちんと閉めずに学校に行った。普段は閉まっていて中を見ることができないが、この日はモコにとってラッキーデイ。襖の隙間はモコの頭が入る広さ。好奇心旺盛なモコはあっさり直樹の部屋に入った。モコは直樹の部屋の中でしばらく遊んでから出てきた。やがて直樹が学校から帰ってきて、わあ、なんだこれ、部屋の中がぐちゃぐちゃだ。プラモデルが壊されてる。犯人はモコか。直樹のうなり声が聞こえたが、さすがの直樹も相手がモコでは怒れない。そして真夜中、いつものように直樹は友達に会いに夜中にこっそり出て行こうと靴を履いた。その時、後ろから音がした。振り返ると、そこにいたのは首をかしげて直樹を見つめるモコ。みゃーん、みゃーん。泣くなモコ。しー、気づかれる。モコに部屋を荒らされても、夜中に騒がれても、優しく可愛がる直樹。自分が連れて帰ってきた猫だから、何が起きても自己責任。誰にも文句は言えないのだ。
そして猫は好奇心が強く夜行性の動物であることを学んだ直樹なのであった。母恵子、家で習字の先生をしている。書道教室の看板は出しておらず、宣伝もしていないのに自然に口コミで広がり、たくさんの生徒さんが入ってきた。母は書道教室を生きがいにしていた。母の生活は書道教室を中心に回っていた。そのため家にいることが多かった。なのでモコの世話は母が自然とすることになった。ある日、私が部屋で勉強していると、助けて助けてと庭から母の助けを求める声が聞こえてきた。慌てて庭に行くと、母が木にぶら下がっており、そばで弟2人が笑っていた。弟たちは、手を離しなよ、足の先が地面についてるじゃんと母に言っていた。私は危険がないことを確認し、そのまま部屋に戻った。夕食の時、母に何があったのか聞いてみた。モコが木に登ってしまったのよ。降りられないんじゃないかと思って心配になって、はしごを用意して登ったの。そしたらモコったら私を踏み台にして降りていったのよ。その瞬間にはしごが倒れて木にぶら下がったの。直樹も慎吾も大笑いで助けてくれないのよ。そうだったのね。お母さんもモコも無事でよかった。その日の出来事はそれで終わった。それから数日して学校から帰ってくると、母が庭で屋根をじっと見つめていた。お母さんどうしたの？モコが屋根に登って眠っているの。呼んでも起きないし、降りられないんじゃないかと心配で。モコは日の光を全身に浴びて気持ちよさそうに寝ていた。屋根まで届くはしごはないし、この前はしごが倒れて木にぶら下がったのに、はしごで助ける気？危ないよ。夜まで様子見ようよ。夕方、お腹を空かしたモコはいつものように家に戻り、母から食事をもらった。パクパクご飯を食べるモコを見て、母も私もほっとした。やっぱりもしもの時のために屋根に登るはしごを買っておこうかしら。よしなさい。猫は運動神経がよく、高いところでも平気で行ってしまうこと。母がモコを心の底から大切な家族だと思っていることが分かった出来事だった。森岡家の末っ子、慎吾、9歳、小学4年生。1984年の頃の子供たちは、学校から帰ってくると友達と外で遊ぶことが多かった。当時人気の遊びは缶蹴り、かくれんぼ、鬼ごっこ、ゴム跳びなど。慎吾はよく友達とポコペンという鬼ごっことかくれんぼが合わさった遊びをして楽しんだ。そして家ではモコとかくれんぼをする。モコは森岡家に来てすぐに鈴付きの首輪を聡子からプレゼントされていた。だからモコがどんなに狭いところに隠れても、鈴の音で家族全員がモコの居場所を知ることができ、家族は安心していられたのだ。慎吾とかくれんぼをする時のモコはタンスの陰からこっそり慎吾を覗き込む。モコのそんな姿はとても可愛らしい。慎吾は
モコ見つけたと言ってはモコを優しく抱き上げていた。そんな慎吾の姿を父と母は末っ子の慎吾に弟ができたねと温かい目で見つめていた。モコの活動範囲は月日とともに広がっていった。段ボールから各部屋へ、室内から家の庭へ、そしてやがては塀を登って外に出ていくようになっていった。慎吾は週に2回そろばん塾に通い、日曜日はサッカー教室に行っていた。ある日、慎吾は遅くまで友達と遊んでいたため、そろばん塾に遅刻しそうになった。遅刻しちゃうよ。そう言いながら自転車にまたがり出発すると、モコがその後を追いかけていく。兄ちゃん待って、みゃーん。危ないモコ、行っちゃダメ。モコの鈴の音に気づいた慎吾は自転車を降り、モコを抱き上げて戻ってきた。シン、これで遅刻しちゃうね。大丈夫？しょうがないよ。慎吾はモコを聡子に手渡すと、急いでそろばん塾に向かった。モコが来て、森岡家の末っ子はモコになった。鈴をつけたモコは家族みんなに守られた。しかし猫がわずか1歳で人間の18歳に相当し、1年後には聡子と同い年になるとは、この時の森岡家の誰も知る由もなかった。森岡家の父、光。昭和10年生まれ。時は1984年。この頃の日本は高度経済成長期が終わり、それでもまだ男性の給料だけで一家を支えられる家庭が多くありました。父は高度成長期に働けば家庭を守れる、そう教えられて育った世代です。男は仕事、女は家庭、それが社会の前提として当たり前だった時代でした。昭和10年生まれの男性は一般的に家事は女性の仕事、家庭のことは妻に任せ、仕事第一。1984年の働き方は基本は週休1日、休みは日曜日だけで、土曜日も出勤するのが普通でした。そのため子どもたちにとってお父さんは日曜日だけ家にいる人、そんな存在でした。けれど森岡家は少しだけ違っていました。母は体が弱く疲れやすく、時々横になることがありました。そんな時、家の掃除をするのは父でした。自分のワイシャツのアイロンがけも父が自分でしていました。おしゃれで清潔感のある父。長女の聡子も料理で家族を支えていましたが、父の味付けにはなかなか勝てません。おそらく仕事の付き合いで外食することも多く、舌が肥えていたのでしょう。父は威張ることはありませんでした。けれど一家の大黒柱としての貫禄は十分に感じられました。それは母の口癖が何かにつけてお父さんに怒られるだったからかもしれません。その言葉を聞くと家の中の空気がピリッと引き締まる。子供たちはお父さんは怖い人、
そう思い込んでいました。その雰囲気は猫のモコにも伝わっていたのかもしれません。母はモコの動きを見て、お父さんが帰ってきたと気づくのです。モコは父が帰る少し前になると、どこにいても必ず玄関へ向かいました。お父さん、おかえり、みゃーん。ただいま、モコ。父はそう言ってモコを撫でます。モコを撫でるだけで仕事で疲れた父の顔に穏やかな笑顔が浮かびました。こんな癒しを与えられるのはモコしかいません。ふわふわでモコモコのモコ。猫はやっぱり癒しの天才です。僕はモコ。僕には優しいママがいるんだ。何も言わなくても顔を見るだけでご飯が出てくる。トイレで庭に行きたいときは窓の前でミャーンと一声するとママが窓を開けてくれる。夜は毎晩ママと一緒に寝る。暖かくて優しくてママ大好き。家の中には遊び相手もいるんだ。兄ちゃんの手。この手はね、僕のおでこにデコピンするんだ。だからじっとしている兄ちゃんを見つけると僕は戦いに行く。こっそり近づいてガブガブするとまたデコピン。ギャー、痛い。兄ちゃんは大きな声を上げて足をバタバタさせる。僕はそれをもっと遊びたいという合図だと思うんだ。だからますます興奮してガブガブ、キック、えいえい。兄ちゃんが悲鳴を上げるたびに僕は兄ちゃんも楽しんでいるんだって思う。これが結構楽しいんだ。もう一人は姉ちゃん。はい、モコ、おもちゃっていろいろくれるんだ。でもね、僕はその辺にある紙袋とか段ボールとかちぎれた紙切れの方が好きなんだ。モコ、今日はこれ買ったよってボールを袋から出した。その瞬間、僕は袋へダッシュ。特にビニールの買い物袋。物が全部出たらカサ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 。その音がたまらないんだ。その中へ頭から飛び込んでカサカサ鳴らしながら遊ぶ。あの音がするたびに僕の心は踊る。姉ちゃんが新しいおもちゃを見せてくれても僕の視線はその袋へ向かう。これが猫である僕の本質なのさ。ある日、姉ちゃんがママに言っていた。このかわいいクジラのぬいぐるみ、友達からもらったの。大事そうに抱いて優しく撫でている。顔を近づけてクジラを見つめている。ママもかわいいわねって言っている。ちょっと待ってよ。姉ちゃんは普段僕の方をいっぱい撫でてくれるじゃないか。なのにそのクジラにあんなに優しい顔で触っている。僕よりあのクジラの方に愛情が向いているのか。なんだよ、僕の方が可愛いぞ。こいつめ、こいつめ。よーし、やってやる。僕はそのクジラに襲いかかった。ガブガブ、キック、えいえい。爪を立てて思いっきりやる。キャー、モコ、もらったばかりなのに
ちぎれて中の綿が出ちゃったよ。ママが言う。モコ、焼きもち焼いたんじゃない？そう、僕が一番可愛いのさ。僕が一番大事なのさ。だから僕をなでなでして。今日のお話は愛病モコが家族に教えてくれたことです。モコが来る前の森岡家は会話も少なく心がバラバラでした。家にいてもまるで別々の空間にいるようでした。反抗期の直樹は家庭の空気を重くし、母は自宅で開いた習字教室に気持ちを向け、父は仕事のストレス解消のため家事もしていましたが、その顔に笑顔はありませんでした。私は家にいても楽しくなく、部屋からほとんど出ない日々を過ごしていました。そんな家庭の中で末っ子の慎吾は少しずつ成長していきました。そこへやってきた小さな子猫モコ。とにかく小さくて守ってあげなければ大人になれない、そんな存在でした。誰が言い出したわけでもありませんけれど、自然と家族の間にモコを守ろうという共通の目標が生まれました。モコは今どこにいるの？それが家族の合言葉になりました。いつの間にか家族の会話も増えていったのです。特に18歳だった私にとってモコは大きな存在でした。初めて抱き上げた時、その小さな体は驚くほど温かくて柔らかく、内側から込み上げる愛情に私は驚きました。愛しくて愛しくて、家にいる時はいつもモコのそばにいました。ある日母が言いました。お父さんが帰ってくる時はモコが玄関に行くからわかるのよ。でも聡子の時はモコが隠れるからわかるの。私は笑いましたが、本当は傷つきました。友達のウィルに話すと、彼女は言いました。聡子の愛情は深いから1匹だと受け止めきれないよ。2匹飼ったら分散するんじゃない？この言葉は今でも忘れられません。それから私は抱きしめるだけでなく見守ることも覚えました。母は言いました。猫は受験勉強もないし、社会に出すための教育もいらない。服も買わなくて済む。あんたたちと違って育てるのは楽よ。人間は本当に手がかかるわ。その言葉で親であることの大変さが少し分かった気がしました。モコはただの子猫けれど、森岡家の大切な家族。モコとの暮らしは少しずつ森岡家を温かく包み込んでいきました。モコはただそこにいますけれど、私たちは少しずつ変わっていったのです。森岡家に来たばかりのモコは生まれてから1月ほどの小さな小さな子猫でした。あれから1年、モコは元気にすくすくと育ってくれました。オスのモコは
私たちの想像以上に大きなチャトラになりました。直樹が言いました。これだけ大きいと近所ではボスになれるんじゃない？大きくなったモコはさらに抱き心地がよく、私は虎くらいの大きさになったモコをクッション代わりにして寝ているところを想像し、ニヤニヤと笑みがこぼれてしまいました。大人になれたことが心から嬉しくてたまりません。そんなある日のことです。私が学校からまっすぐ帰ってくると、モコがいつも遊んでいる廊下でじっと伏せていて、かすかに小さな咳をしているようです。なんだか様子がおかしい。よく見るとお尻に500円玉くらいの大きさの傷がありました。毛も皮もむけて薄ピンク色の肉が見え、見ているだけで胸が痛くなりました。お母さん、モコどうしたの？わからないけど昨日怪我したみたい。なんか咳もしているのよ。私はモコのお尻の傷と咳を見つめました。その時直感的に何かが違うと感じました。このまま放っておいてはいけない。私はそう思いました。お母さん、これだとばい菌が入っちゃう。咳もしているし、モコ何かあるかもしれない。私、裏にある動物病院に連れて行く。猫を病院に連れて行くの？時は1984年。猫を病院に連れて行くことはまだ一般的ではない時代です。多くの家庭ではペットが病気になっても自然治癒を待つか諦めるしかありませんでした。母からすると私の行動は不思議に見えたと思います。しかし母は黙って私の決意を見つめていました。私はモコが入る大きさのカバンにモコを入れ、バイト代を手にして急いで裏の動物病院へ向かいました。レントゲンを見たお医者さんは言いました。お尻の傷は薬を塗ったから大丈夫。でも肺炎で危険な状態だよ。咳しているでしょ。猫は体が小さいから人が気づいた時にはかなり悪くなっていることが多いんだ。このまま入院して治療はするけれど、正直に言うと助からないかもしれない。最善は尽くすけれどどうなるかわからない。私は胸がぎゅっと締め付けられ、涙がこみ上げそうになりました。帰宅するとすぐ母にお医者さんの言葉を伝えました。病院まで行って入院したんだからきっと治って帰ってくるよ。母も私もモコが治って帰ってくることを心から願いました。モコのいる生活はまだまだ続く。モコはまだほんの1歳。だからきっと帰ってきてまた家を明るくしてくれる。そう信じていました。早いものでモコが肺炎で亡くなってから1年以上は過ぎました。家族は少しずつモコのいない生活に慣れていきました。でも私の心の中ではずっと1歳のままのモコが生き続けていました。ふわふわしたぬくもり、愛らしい仕草。私はもう猫のいない生活に耐えられなくなっていました。家族もきっと同じ思いのはず。
そう信じていた私は、ある日曜日、勇気を出して提案しました。ねえ、もう一度猫を飼おうよ。でも、返ってきたのは思いもよらない言葉でした。母は静かに、でもきっぱりと言いました。もう猫は飼わないわ。死ぬと悲しすぎるから二度と嫌よ。喘息がある直樹も反対でした。僕はモコが来てから喘息が悪化したんだ。猫は好きだけど一緒に暮らせない体質だって分かったんだよ。さらに母は続けました。どうしても飼いたければ、さとこが自分の家を買って自分の責任で飼いなさい。この家ではもう猫は禁止よ。私は目の前が真っ暗になりました。あんなにモコを可愛がっていた母ならきっと喜んでくれると勝手に思い込んでいたからです。その夜、直樹がこっそり教えてくれました。お母さん、今でも夜中に泣いているんだよ。モコちゃん、モコちゃんって。俺、その声を聞くのが辛くて耳を塞ぐんだ。そんな時はモコを拾ってきたことを後悔するんだよ。同じ屋根の下で同じ時間を過ごしていても感じ方は人それぞれ。母が今も夜泣くほど悲しんでいたことも、反抗期の直樹がそんな母を必死に思いやっていたことも、私は話し合うまで何も知りませんでした。自分の家を買わなければ猫は飼えない。18歳の私はまだ学生。猫とまた一緒に暮らせる日が本当に来るのだろうか。2026年、現在の私から見れば、あの時のモコは私にいつか家を買って猫と暮らすという大きな夢をくれたかけがえのない存在でした。モコが教えてくれた命のもみと家族の絆、ここから森岡家と9匹の猫たちの長い物語が始まっていくのです。シーズン1、愛病モコの話、これにて完結です。次回シーズン2、愛病エディの話でまたお会いしましょう。森岡さん家の猫は絵本も販売しています。こちらの絵本は全3巻、現在すべて完全版の読み聞かせ動画を配信中です。ぜひチェックしてみてください。チャンネルページまたは概要欄のリンクからご覧いただけます。最後までご視聴ありがとうございました。